コズミックイラ70、血のバレンタインの悲劇によって地球プラント間の緊張は一気に本格的武力衝突へと発展した。遺伝子操作により高い能力を手に入れたコーディネーターと自然のまま生まれるナチュラルの隔たりがこの地球連合軍とザフト軍の対立を生んだのである。誰もが疑わなかった数で勝る地球軍の勝利だが、当初の予想は大きく裏切られ、戦局は疲弊したまま、すでに11ヶ月が過ぎようとしていた。地球軍はこの膠着した戦局を打破するため、資源衛星コロニーヘリオポリスにて極秘裏に5機の試作モビルスーツ G と心臓戦艦アークエンジェルを開発。しかしこの開発計画の情報を掴んでいたザフトは、中立姿勢のヘリオポリスを強襲し、モビルスーツの奪取を画策する。戦火に包まれるヘリオポリスで、少年キラヤマトは偶然にも地球軍のモビルスーツを目撃。そして運命はキラをコクピットへと誘い、戦いの宿命がガンダムと共に動き出す。